はい、神チャンネルです。今、チートアプリ使ってるんですけど、マグマをね、ブロックにしました。ここを見るとわかんないですよね。ここでこうするとね、ブロック状になるんです。あ、間違えました。いろいろ入れていきましょうね。ブロック風になるんですよ。ちょっと離れたとこでね、マグマ出してみます。ブロックだわ。ダイヤモンドとかもさ、なんかブロックらしくなってるらしいんだが、比較すると色が綺麗になってるね。チェストはどうなんだろう。チェスト、これか。なんか違った？すげえ、なんか透けてんだけど。すご。チートで透きすぎる。スキルテストできちゃってさ。なんだよ、ボギーか。もう一回やってみるか。こうやってここに置いてるだけ。お、スキルすごい。もしかしてここにいるブロック貫通するのかな。貫通っていうか、ダイヤモンドもそうかな。すごいね、やっぱり。埋めてみようか。普通にこうやって置けるからね。あ、ここに自体テストがあるから開くんだか。豚に HP があるね。10のタイルしかないのか。牛もあるんだね。羊がいた。以前動画にした廃墟に近いぞ。ビビったんけど。壊れてると思った。やっぱすごいよね。貫通したいな、貫通。
貫通しました。アイアンゴレムって意外に尺なんだな。村人はどうなんだろう。20か、結構、まあ割とあるんだ。あ、ここね、以前ね、テレビ局で撮影したとこだ。人が全然いない。マグマブロックのね、中ってどうなってんだろう。真っ赤っかだな。じゃあね、今回ね、チートアプリ使ってみたのは、このトゥールボックスってやつでした。これです。で、皆さんもね、マイクラチートアプリとかで遊んでみてください。またね。